突然ですが香りがしないごま油ご存知ですか？香りがしないのにコクがあるので普段使いの油としてはもちろんなんですけど、パン作りやお菓子作りにも使えちゃうんですよね。そんなごま油がこちら、竹本由志のマルホン太白ごま油、サンロードの原蔵がお伝えいたしました。